ファンボックスの方の先行告知のやつはラフ画の方出しましたのでね。あともうちょっとうん。シャンって言ってた。ごめん。バシャン。あ、ごめん。抑えきれなかった。いや、失礼しました。プシュッ、パシッと止めようと思ったらプシュッってやってた。ああ。